船が因島の羽生から三原に向かう船です。これが三原で引き返してまたこちらに寄って羽生に行くのに、その便に私乗ります。やっぱ三原街に出る人はやっぱ多いんですね。駅みたいなもんですよね。ちゃんと自転車置き場があって駐車場もあって、今の船が三原まで20分ぐらいですからね。途中1個寄りますけど、これ車で行くとそんな時間じゃつかないので、いや、たくさん島に住むと思われる若い方なんかもたくさん乗っていかれましたから、私は羽生まで17分。因島はね結構大きな島なんでね、ここね時間まで前に出とかないと乗る人がいないと判断されて船は接岸せずに行っちゃいます。さっき茂東まで乗ってきたやつも1個港をスルーしていきましたからね。ここが待合所です。洗面所だよ。ラーメタルの花束。漫画じゃなくて小説か。不思議の国の千一夜って聞いたことありますね。多分ね妹の漫画の中にはあったと思うんですよね。曽根雅子さん。